えみちゃんまです。ここでですね、ママ友とのトラブル解消法というお話をしていきます。本当にママ友との、関係構築がもう本当めんどくさいという相談結構いただきます。まあ、それに対して、人間のまあ心理的にですね、なんでこういったトラブルが起こるのかって話と、まあじゃあ今できることは何かっていうお話をしていきたいと思います。お父さんお母さん向けの話になります。まずですね、なんでママ友とトラブルが起きるのかというと、もう原因は2つなんですね。で、1つが仲間外れ意識というもので、これはですね、よく学校でいじめが起きる原因と全く一緒なんですよ。いじめというのは結局ですね、自分が先に誰かをいじめないと自分が先にいじめられるっていう心理から人をいじめるわけですね。だからいじめられたくないから人をいじめるっていう感覚なんですよ。で、このママ友のトラブルが起きる原因もこの人間の心理の一つが関わっていて、自分が先に誰かを仲間外れにしないと自分が仲間外れにされてしまうかもしれないっていう恐怖から人をこう仲間外れにわざとするわけですね。まずこれが一つ目の原因です。で、もう一つが嫉妬ですね。まあよくあるのがクラブチームとかで、あるこのお母さんが、まあある子がですね、引っ越してきて、で入った時にその子がレギュラーになってしまったと。そうするとそれに対して嫉妬心が持ちますよね。自分の子がレギュラーから外れてしまったら。そしてそれで、まずはそのお母さんをまあいじめたりとか仲間外れにするっていうようなことが起こります。まあ、原因は主にこの2つですね。まあもちろんあなた自身が何かその悪い対応していて、それでね言われるのは別ですよ。基本的にあなたがきちんと周りの方に振る舞っていて、そういった被害を受けるなら原因はこのどちらかになります。じゃあどうしたらいいかっていうと、まず予防策のお話ですね。例えば子供の習い事とか部活動とか、そういった何か組織でママ友とのトラブルが起きる前にやるべきこと何かっていうと、まずはできる限り協力するってことが大事です。やっぱり協力するとその参加してる人同士は仲良くなりますよね。だからそこでお互いに悪口言うことって少ないんですよ。結局悪口言われたりするのって、そういうのに協力していない人なんですよね。だからあなたが先にそういったのに協力してしまえば、まあそういった被害を受けることは少なくなると思うので、まずは積極性を見せてください。あとは謙虚な姿勢を見せることも大事ですね。やっぱり、自分がちょっとズーズーしく振る舞ったりとか、少し自慢げな対応をしていくと、やっぱりいくらね参加してたとしても悪口言われる可能性あるので、ここをちょっと意識してみてください。はい。で、あと、もし、対応を受けてしまったですね、そういうめんどくさい対応を受けてしまった場合、もうできることは2つしかないんです。1つが無視をするということで、まあ、このママ友のトラブルって何がめんどくさいかっていうと、中学生のトラブルと違って、間に先生が入ったりすることができないんですよね。中学生のトラブルだったら先生に相談すれば解決できると思うんですが、ママ友のトラブルはそういうのができないんですよ。上限のその上の立場の人がいないわけなので、だからもう解決しようと思う発想自体が良くなくてですね、もうやるとしたらもう無視するっていうのがまず一つの方法なんですよ。まあ、人間っていうのは反応するとさらにやりたくなるので、無視し続けていけば少しずつ減っていきます。ただそれでももう我慢できないとなったら参加しない方がいいですね。まずは お父さんお母さんが参加をしないと。そしてよっぽど子供にね、その何か被害を加えようとするお母さんはいないと思うんですけど、でも子供にももう被害を加えてきたら、もうやっぱ変えた方がいいですね。そのクラブチームとか、部活動とかはやっぱり。もうこれはね、乗り越えられない壁になるので、基本的にはその場から逃げてしまった方が早いと思います。はい。ということで、まずはね、できる対応この2つになりますので、ぜひやってみてください。で、少し話は変わるんですが、まあ、ママ友とのね、対応が、ね、悩んでる方、悩んでいない方いると思うんですけど、まあ、まずは、最初にね、あなた自身の子供への向き合い方、ここをね、少しね、
考えてみてください。これについてはね、思春期の子育てメール講座というものを僕が配信していますので、一度ねこちらを参考にしていただけると、いいかと思います。右上のボタンからね、詳細確認できますので、よかったらこちらも参考にしてみてください。